基本、ヤクルトが弱い理由がちでわからない。弱点ショートぐらいじゃね。チーム打率リーグ最下位、チーム防御率リーグ5位、連覇したしもうええわ。連覇したし今年は休憩やろ。去年最下位になると思ってたのに優勝したからええわ。村上頼りだっただけやな。去年と別人みたいなやつが数名おるからな。村上が調子取り戻した時連勝してたよな。そういうことやな。大した投手がいないのによく2連覇できたな。エース小川はあまりにも弱すぎる。あれでも唯一規定達成してる先発だからな。2連覇した2年間で規定達成したの去年の小川のみという。イニング稼げない先発陣の中じゃ小川は貴重。 WBC の影響でしょ。全員不調だし。なんで連覇したチームが中日と熱い再開争いしとんねん。ご視聴ありがとうございました。